はい、それではおはようございます、また今日の授業を始めたいと思います、皆さんおはようございますから、まず最初に一応前回の宿題の答え合わせ、あんまり、これで時間を取ってると、なんていうんですかね、これから実際の内容が、の中身について話す時間が短くなってしまいますので、これからはこの宿題の答えは、なるべく短めに済まそうと思ってます。でまた今日、いわゆる模範解答は林さんにお渡しして教学のシステムの方で、見ていただくようにしますの で、まず今回はですね、いわゆる置き字、一番の問題はいわゆる置き字という、ところが問題です。それで、それじゃあまずこの一番のところですが、これはとりあえず読んで、いただいてということにしましょうかね。じゃあ今日はちょっと後ろから行ってみていいですか。この最初のところは、あ、そうなんだ。あ、じゃあちょっとあれですね。じゃあその最初のやつをお願いします。ちょっと読んでみてください。青はってやつね。青はこれを愛より取りて、愛より青し。え、そうですね。青はこれを愛より取りて、愛より青しというね、比較なんですね。この言うという字、置いてという字がね。で、じゃあ一応読んでみましょうかね。青はこれを愛より取りて、愛より青し。はいはい。これはここで大事なのは青はというところは構いませんけれども、これをですね、愛よりと、ここに送り仮名が「より」と振ってあるわけですけれども、そこの間にこの「ゆ」という字があるんですけどね、この「ゆ」という字はもう要するにこの「より」というふうに読んで、取りて、そして、あ、それからもう一人、あ、もう一つ、取りての「手」っていうのが実はこの「このよりは「ゆ」という字であるし。手というのがこのあるというね、思考してという字なんですけど、これももう、取り手と読んでしまうので、漢字は表に出てこないわけです。それから、愛よりより青しというね、ここのよりっていうのが、これは同じ置いてという字だし、同じようによりというふうに読みますけど、意味としてはこっちの「い」は「ちゅじゆらん」というのは「愛から」という意味ですよね。愛から取るんだけれども、愛より青しという、これは比較の言い方になりますよね。ですから同じ「い」でも意味は多少違っているわけだけど、どっちとも「もうこれは、漢字があるわけだけれど、書き下し文にするときには、もう仮名にしてしまっていいという、そういう例ですね。はい。それから、もう一つぐらい、じゃあこの1番のところで、じゃあこの5番はどうでしょうね。有名な、論語の、文句ですけど、じゃあお願い。5番、我ってやつね。我自由優吾、そうですね。すごいね、みんなね、よくできるね。我十有五にしてとね、これ15歳という意味でなんですけど、これは十有五というふうにね、もう読んでますね。十有五にして、学に志す。この「ゆ」は実際は同じ字でありますけど、自主へという言葉もありますけど、学に
を志すというふうに、あ、それからまあ、あの十遊語に指定の手もね、あの同じようにこのあるという字は表に出てきませんね。学に志すと、まあ、こういうふうに言ってしまう。まあ論語ですから一応読んでみましょうか。我十遊語にして、はい、学に志す、はいはい、そうですね。それからその次はあの2番の問題は打ち消し、否定の言い方なんですけれども、これはどうでしょうね。ちょっとまあなんというかややこしいかもしれないけど、一応これを訓読で、読んでいただくと、じゃあ林さんにお願いしようか。2の1 して、父母、父母だね。養うザラシムだね。ザラシムと、まあこのエズというのが、まあここではあのシムの前になるとザラシムというふうに、ね、なるんですけど、行動して持ってその父母を養うをザラシムで、ここもあの前からいろいろねこういう構造の話はしてますけど、ここに上にまず何とか死という字があって、以下のようなことをさせるという、まあ、そういう意味になるわけですね。で何をさせるかというと、プードゥなんですよね。何とかすることをできなくさせるというね、まあ、そういう意味になるでしょう。それで、その中身が、まあ、ここではちょっとあの何文字かあるわけですけど、行動して持ってその父母を養うと、畑を耕してその父母を養うというそういうことを、エザラシムというのは、あ、まずエズだったらあのそういうことができないね、田んぼを畑を耕して父母を養うということができない。でこれがあのそこにこの死がついてるわけですから、そういうことをできなくさせるというね、まあ、そういう意味ですね。まあ、一応じゃあ読んでみましょう。行動して持ってその父母を養うを、その父母を養うをエザラシム。まあ、ここのところがね、まあ、何々を「えざらしむ」というふうに、まあ、ちょうど日本語では全部繰り返って読むようになってますけど、こういうところなんですね。はい、それから3番目は、まあ、これもあの打ち消しで、この「プー」というような、まあ、打ち消しの言葉が2つ重なる場合ですね。この3番のじゃあ1番っていうのをちょっとやってみてもらっていいですか。「けいは」っていうところだね。うん、あ、べからざるなりでいいんですね。うん、生死せざるべからざるなりと、べからざるなりっていうのがねちょっとややこしいんですが、一応まあ読んでみましょう。刑は取るに足らず、生死せざるべからず、あ、ごめんなさい、最後に家があるんだね、なりがあるんだね。でルダになってるからね、これあの生死せざるべからざるなりと、生死せざるべからざるなりとね、この最後のなりがなければあの生死せざるべからずなんですけど、なりがありますから、せざるべからざるなりというふうになってるわけです。まあこれちょっとねこれだけじゃ分かりにくいんだけど、お前さんが考えているようなこと、そのお前が言っているような計略っていうのは、まあ、取るに足らないと、採用する価値がないというわけですね。だから、プークープー人数っていうのは、よくよく考えないわけにはいかないと、よくよく考えろという、まあ、そういう意味ですね。はい、じゃあそんなようなところで、まああとの部分は、これ後で、一応の、何ですかね、あ、それからあの確かにあのさっきのその生死せざるべからずですけど、これもあのもうふんふん
どんどん長くなっちゃうけど、生死せざるべからざるなりってこのぷもくも家も全部あのかなになっちゃうから、あの生死せざるべからざるなりっていうふうにね、まあ時々このべしなんていうくという字は、漢字を残してたりする訓読の仕方も見かけないわけではないけど、まあ、あの一応この訓読は、まあ、少しでもこう分かりやすい日本語にするっていうところがあるもんですから、まあ大体こういう部分はあのかなにしてしまうということが、まあ、多いですね、こんな感じだと思います。それではあのこれはまあ林さんにお願いして、あのまた、あのシステムの中に載せてもらいますので、あの皆さん自分で答え合わせをしてみてください。それではですね、まあ、お楽しみの、楽しい小テストっていうやつを、やろうということなんですが、これはあの、別に成績には関係ないし、私どれだけ、皆さんなんていうのかな、分かってもらったかなっていうのが知りたいだけなので、これはまあ申し訳ないけど、いわゆるパンティンで、成績に関係ない人もやってください。はい、それでは今日の授業に入ってまいりたいと思いますが、まず、前回ですね、経典よしという、まあ、なんか今はあまり誰も知らないけれど、まあ、江戸時代の終わり頃にですね、まあ、大変みんなが流行って読んだという、まあ、そういう本をご紹介いたしました。それで、まあ、要するにその漢文というものは、本来、まあ、先生について、習わなきゃいけなかったわけですが、まあ、この経典よしという本を、まあ、これを一冊買えばですね、自分で勉強ができると。それはなぜかっていうと、その漢文の内容を、まあ、かな書きで説明をしているからということになります。それで、実は、まあ、このかながいわゆる変体仮名というので書いてあるので、まあ、昔の人はだからこう難しい漢文を簡単にかなで読めるっていうんで、まあ、簡単な本だということ、まあ、簡単なっていうかその優しい本だということだったんですが、まあ、今の我々にはですね、かえってこの変体仮名というのが難しいもんですから、なかなか苦労したんですけれど、一箇所ですね、ひょっとすると私もまだちょっと完全に だいたいちょっと文章の、流れ自体が今一つよくわからないので、ちょっとまあ難しいところあるんですけど、この間のその読んだところでですね、その個人の名言を問い受けっていうのがあったんですね。老人の衆へ個人の名言を問いうんとんという、このこれは問いというのはまあ間違いないんですけど、受けまではね、ここまではまあなんとかその次なんですけどね、こんなような字になってんですね。で、これ僕ちょっとなんか今のなんかかなで、まあなりに近いのかなと思ってなりと読んだんですけど、どうも翔さんに指摘していただいて、ここの部分はね、要するにこの他なんですね。だから多いという字をこういうふうに訳してっていうわけで、だからこれはたりというふうに、多分読んだ方がいいだろうということで、ちょっとまあ訂正をさせていただきます。ただまあちょっと問い受けたりというところがね、なんとなくちょっと言葉として落ち着きが悪いんで、まあちょっとまだ宿題は残っているんですけど、多分文字としてはこの部分はただと思います。ちょっとまあ訂正をさせていただきます。それでは今日はですね、というかまあ今日から皆さんいろいろ
最初始まってからですね、ずっとこの漢文訓読 の、 あの方法とかいうのをやって、全然面白くなかったかどうか分かりませんけど、もうちょっとなんかその文学の話をせえという気がしてたんではないかと思ってるんですが、まあ、今日からはですね、いよいよその文学の問題に入って、その中国の民進時代の文学と、まあ、日本の文学というものを、比べて考えてみようということに入ります。まあ、前回はまあ、その日本における、まあ、漢学というものの、まあ、いわば非常に広い普及というようなことで、経典よしというのを、まあ、紹介させてもらいました。で、文学作品をついて見ていくについてですね、まあ、いろいろやり方はあると思うんですけれど、まずは、中国の作品を、まあ、考えてですね、でそれが日本に、まあ、どういう影響を与えたかというふうに、まあ、考えてみたいと思います。でまず今日と、来週、2回はですね、まあ、詩文の問題、まあ、主として詩ですね、中国の詩が特にまあその明代の詩というものがどういうふうに、まあ、日本に影響を与えたかという、まあ、そこを見てみたいと思ってます。でそれでが、まあ、今回と来週で、その後は、まあ、実はいろいろ、まあ、ありますけど、小説ですね、まあ、やっぱり中国の小説というものが日本の文学に与えた影響っていうのは、まあ、かなり大きいと思うので、中国の作品を戦闘神話とかね、水滸伝とか、三言とか、良妻詩とか、まあ、そういうものを取り上げて、そして日本の方で、どんなものが出たのかということをお話ししていきたいというふうに思っています。で、だからまあ逆に言うとですね、それで詩文に関してはまず今日は光景ガオチーという光景という人の詩について、見てみたいと思います。まあ、本当は明代清代の詩人、中国の詩人はたくさんいてですね、それで、後で申し上げるように非常にその明清の時代の中国の詩人の詩集っていうのは日本でもたくさん出てるんですね、出版されてます。それでみんなが読んでいて、それなりに影響もあるんだけれども、まあ、それは全部やっていたらもう時間がないということで、まあ、ちょっと代表的な人を2人、取り上げてみたいと。光景と、まあ、来週はいわゆる李煩論という人ですね。李煩亮といういわゆる二句派、義古派の李煩亮、まあ、その二人を取り上げて、まあ、考えてみたいと思っています。で、今日は光景なんですけれど、でということでですね、だから中国の方の文学作品のこう時代順でお話をしようと思うんですけど、それが日本文学に与えた影響っていうことでいうと、これは必ずしも時代順にならないんだね。実は今日は森鴎外という明治時代の話になりまして、来週はまた江戸時代の話になるという、ちょっとその日本の方は順番が狂うことがありますので、まあ、その点ご注意いただければと思います。で、この光景という人は皆さんもご存知だと、まあ、中国文学史とかで、まあ、出てきますよね。この人は1336年から373年までという人であります。で、ご存知のように1368年という年が、この明王朝の成立をした年でありますから、まあ、彼がね生まれた時はまだ元なんだね。それで68年に明王朝が成立して、まあ、明に入って、まあ、間もなく、まあ、亡くなってしまうということです。ですからいわゆる元末明初
まあ、民書の人なんだね。顕末民書のまあ詩人ということで、有名だと思います。彼はあの蘇州の人です、元の頃は あそこは平行府っていうんで、まあ、一応平行府と書いておきますけど、長州県の人ということですね。まあ、私はずっと、この明代明末の、風貌流というね、フォン・モン論という人を興味持って調べてますけど、あのフォン・モン論もこの長州の人で、まあ、から同郷なんだねこれはね、まあ、何百年も違ってるわけですけど、で、この光景は元の、まあ、終わり、まあ、元の終わり頃に、まあ、要するに元王朝が、まあ、倒れかかる時にはやっぱり世の中がだいぶ乱れてですね、その時に、まあ、自分で隠居しちゃうんですね。随分若いんだけどね、20いくつの年で、まあ、皆さんぐらいの年頃でもう隠居生活に入るという、こう、これはなんかいいですよね、考えてみるとね、まあ、そういうことなんですが、まあ、元の、まあ、これはだけどもちろん彼は好き好んでやってるわけじゃなくて、もう世の中がめちゃくちゃになっちゃって、もう役人になる道も閉ざされてるし、まあ、そういう意味では仕方なくなんだと思いますけど、これは清宮というところにね、江清宮っていうんですね、彼豪がね、でこの清宮というところに隠居したもんだから、彼は江清宮と言いますけど、ここにまあ隠居をすると、まあ、そして、この「清宮詩歌」という、まあ、今日これから読もうという「清宮詩の歌」という、まあ、こういう詩を作るんですね。で、まあ、ちょっとだけまあご紹介しておきますと、明王朝が、まあ、やがて、明王朝になるわけですけれど、明朝といえば、まあ、最初の大宗は朱元璋、朱元璋、明の大宗ですね、その朱元璋は、まあ、明王朝を建てた後に、まあ、言ってみれば自分と一緒にこの王朝を建てた臣下っていうのがどんどん偉くなっちゃう、偉くなっちゃうというか強くなってしまうといけないということで、どんどんそのなんていうかいろいろいちゃもんをつけては殺していくわけですよね。でいろいろなまあなんていうかそういうなんとか案という事件がたくさんありますよね。例えば恋王、恋王の案とかですね、乱玉の案とか、まあ、こういうのがもういっぱいあるわけです。でその中で、一つその義官案っていうのがあるんだね。でこれは義官っていうのはまあ死党の名前ですけれど、この義官さんは、この人はその蘇州の、まあ、要するに長官、地方官だった人なんですね。この人が大宗の朱元璋に目をつけられて、まあ、殺されてしまうという、まあ、そういう事件が、まあ、起こります。で、この蘇州という場所なんですけれども、これは実は明代において非常にその何というかある意味意味のある場所なんですね。特にその元末から明初に、元末において非常に意味のある場所で、これは何かというと、この大宗の朱元璋と一番最後まで戦っていた、一番最後まで言うことを聞かなかったのが張士政という、ジャン・シー・チェンというね、いう人がいます。
でこの人が、まあ、要するに蘇州を根拠地に、まあ、してたわけですよね。で、まあ、もちろんあの朱元璋は最後に張子清を倒して、まあ、政権を取るわけですけど、まあ、そういう張子清が、まあ、蘇州にいたっていうことがあるので、この要するに大宗からすればこの蘇州という場所自体が、面白くない、嫌いなんですね。で、まあ、大体その明代一代を通じてこのかつて張子清、まあ、これはもうとっくの昔の話なんですけど、明の終わりぐらいまでですね、この蘇州府それから商工府、まあ、実は一番豊かな中国で一番お金持ちな場所なんだけれど、そこはものすごい税金が重かったっていうんですね。でそれはなぜかっていうと、もうそもそも明の初めに、大宗が明王朝を建てる時に一番最後まで、抵抗してたのがその蘇州だったからという、まあ、そういう背景が、実はあります。で、この江青球は、この明朝になった時に、まあ、一時期、明王朝に仕えるんですね、彼はね。でだけど、まあ、すぐに辞めてしまいます。で、まあ、辞めてしまって蘇州に、まあ、戻っていたわけですね。で、その時に、まあ、この魏官という人が、この元の、まあ、張子清が使っていた、まあ、宮殿っていうのがあるわけですけど、まあ、そこを蘇州府の、まあ、役所を、まあ、新しい建物を建てようというふうに、まあ、企画するわけですね。でこれはまあ何ていうかあれですけど、変な話ですけど、台湾総督府の建物が、総統府になるのと同じで、もともとその張子清がやっぱり宮殿を作ってたところが、まあ、蘇州の、まあ、明王朝から見てもですけど一番中心の役所になるっていうのは、まあ、ごく自然なことではあるんだな。でそこで、その建物を建てるときに上領文っていうのをね書くわけです。まあ、これはいつの時代でもやっていて、まあその建物を建てるときに、まあここの建物が建って、まあいいことがたくさんあるようにって、こうどんな素晴らしい場所だってこういうふうに褒めるわけですよね。で、まあ、光景が、まあ、これは大変な文人が蘇州にいたもんですから、この魏官は、この役所を建てるについてのその上領文を光景に書いてくれるように頼むわけですね。で彼はまあそれを書くわけです。でその中に、一句その論判風致というね、こういう文字があったっていうわけですね。でこれはもう要するにその土地がすごくいいところで、竜がいたり、まあ、虎がいたりするような、素晴らしい場所だっていう、もうこれはごくもうこういう褒め言葉としての決まり文句だと思うんですけれど、これがまあ要するに朱元璋の目に留まっちゃってけしからんっていうわけですね。でこれはなぜけしからんかっていうと、まあ、要するにこの竜っていうのは、まあ、皇帝ですよね。皇帝のシンボルですから、その南京に都を置いてるわけでしょ。だから蘇州にこの竜がいてもらっては困るわけですね。でこれは要するにそのまあわしに対する反逆じゃということで、このまあ魏官ももちろん捕まるんですけど、これをまあ下書きみたいなことをやったこの光景も捕まって、で結局殺されてしまうんですね。こう南京に行って、まあ、鷹山の刑という、鷹山の刑になって死んでしまう。鷹山の刑ってどうやんでしょうかね。なんかこうなんか寝せといてこう本当に切るんでしょうね。痛そうですねこれはね。なんかフランス革命のギロチンってやつがあって、こう首がスパッと落ちるってやつがありますけど、案外あれはなんて言うんでしょうね、残酷なんだけど殺される方としては案外すぐ死んじゃうから
案外痛くないのかもしれないんだね。なんか鷹山とか言うとね、なんか切られた時にまだなんかこう頭がくっついてると痛いかもしれないですね。なんかちょっとこれは、ちょっと嫌ですねこれね。で結構僕らの関係で、文学者でこの鷹山の刑になった人ってなんか他にもいるんですよ。みんな新書に金星丹っていうね、金星丹って水滸伝や批評を書いた人ですけど、金星丹がやっぱり最後に南京へ連れてかれて鷹山の刑になってんのね。まあ彼はそういう長かった水滸伝を、短くして出しちゃったっていう話があるんですけど、まあつまり普通は100回本とか120回本の水滸伝をね、金星丹本は70回で切っちゃったわけね。でああいうことをするから鷹山の刑を受けるんだという、まあ、そういう話もあるんですけど、まあ、結構そういうなんていうか、文学者でなってる人いますね。それじゃあ、まあ、後継の話はそのくらいでちょっとここで休みを入れて、この後また続けたいと思います。どうもじゃあちょっとお休みします。どうもありがとうございました。それでは続けます。まあ、今お話ししましたように、まあ、この高慶という人は明、まあの初めを代表する、まあ、詩人と言ってもいいと思います。で、日本文学との関係で申しますとですね、実はやっぱりこの高慶の詩集というのが非常にたくさん何種類も日本で刊行されてるんですね。で一般的にまあ、これは高慶に限らずでなんですけれど、しかもこれはその文学に限るわけでもなくて、中国から、まあ、たくさんの、まあ、本、まあ、いわゆる漢籍というのが、日本に参りますが、その本がですねみんなかなりたくさん日本で、また印刷されているんですね。あ、ごめんなさい、何をやってんの。でこれは大体その中国から出た本、まあ、漢籍が、まあ、日本で、印刷された本、日本で出版された本っていうのを、まあ、一般的に和国本というんですね。でこの和国本に関しては日本で長沢菊也先生という面白い名前といったら怒りますけど、長沢これ菊也さんというんですね。長沢菊也先生で、長沢先生が和国本ごめんなさい、ちょっとこっちの、ね、和国本漢籍、分類目録という、和国本漢籍分類目録という本を作っておられます。でこれはまあ結構このぐらいの厚さの本でですね、これは台湾大学の図書館にももちろんあって、これは台湾大学の図書館 の, 参考書のところね、1階の、1階の参考書のところにちゃんと収められています。ですから、まあ、何かのついでがあったらぜひこう開いて、見ていただくとよくわかると思います。前にもお話ししましたいわゆる慶史詩集のね支部に分けて慶部詩部慶部詩部というふうに分類されています。それから、まあ、ごく最近まあ、この実は長沢先生の、まあ、娘婿にあたる方なんですけど、長沢幸三先生っていうのがおられて、その長沢先生、まあ、長沢先生はもう菊谷先生はもう、亡くなられているんですけど、その、長沢幸三先生がですねまあ、この菊谷先生の班に、
かなり大幅な改定を加えられて、まあ、この同じ目録の、増補補正版という、倍ぐらいの厚さになりましたかね。これ最近出ました。これはまだ台湾大学の図書館にないみたいで、まあ、これはぜひ備えておくといい本だろうと思ってます。で、まあ、これを見ますと本当にいかに、多くの本が、中国の本が、日本に来て、日本で刊行されたかというのが分かるかと思います。それから日本で旧古書院というまあ本屋さんがありますけど、これはそのこういう日本で出たまあ主要な和国本、これを全部集めてリプリント、まあ影印してですね、和国本、例えば和国本慶書修正この間ちょっと司教とかね、諸教とかってお目にかけましたけど、ああいうようなやつですね。和国本の継承、それから、和国本正史というのもある。まあもう21史全部が和国本になっちゃってるというね。もう史記から始まって、一番新しい明史ぐらいまでのところは大体和国本で、つまりその訓典付きの本で読めるという、まあ、そういうことになってるわけです。それからまあ、これもまた他にもいろいろあるんですが、和国本漢詩修正、というのがあって、今皆さんにこの公的の赤穂系の資料は、この和国本漢詩修正から取りました。でこれは台湾大学にもちゃんとあるんですね。2階の秀密書庫っていうところに入ってますから、いくらでもご覧になれると思います。この後継ですが、まあ、後継の秀も非常にたくさん出ていて、今その和国本漢籍分類目録、これは長澤先生が最初に作られた目録の、これは秀部のですね、つまり、文学の部分の、ここに民っていうのが出てきますけど、まあ、その部分で、つまりここに、この後継の詩集、まあ、日本で出た後継の詩集がリストアップされてんだね。で後継の詩集っていうだけで、もう 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17種類ぐらい、まあ同じもののこうなんていうんですかね、改版っていうのもありますけど、17種類ぐらいあるんだね。こう何種類も出てます。まあそれは要するにそれだけたくさん出たっていうことは、まあそれだけ流行ったっていうことだろうと思うんですね。これお回ししますね。じゃあそれで日本で、まあ、これはいわゆる和国本のことですけど、まあ、これはもう近代に入ってからの、まあ、大正時代ぐらいの話、大正から昭和にかけての話になりますけど、日本人がですね、中国のまあ漢文を読もうという時に、まあ、もちろんこういう和国本で読むということが、まあ、江戸時代の人なんかはそうだったわけですけど、やっぱりだんだん明治時代になり大正になりってこう漢文を読める力みたいなのが落ちてくるんでしょうね。でそこで、そもそももう初めから書き下し文にしちゃったその中国文学全集のようなものがこう出るわけです。でこれが国訳漢文大成というシリーズで、国訳漢文大成というシリーズでこう出るんですね。でこれ台湾大学の図書館にも多分あると思うんで、こっち実際手に取ってご覧いただくとよくわかるんですけど、ものすごく豪華版で、硬いこう表紙のついた立派な本でですね、でこう転勤っていうの皆さんご存知ですか。今最近あんまりね、
亡くなっちゃったんだけど、この本のここのこういうまあ様相本のですね、ここの上の部分でここに金色の塗装がしてあるやつあるんですよね。転勤って言うんですけど、そういうあの想定の立派な本です。国訳漢文大成ね。それであのこの中にはあのまあ要するにこう昔からある重要な本もいっぱいあるわけですけど、例えば小説の類とか戯曲の類も結構入ってるんですね。例えば桃花仙、タオホアシャンとか、チャンションティエンとかね、朝聖伝とか、それからコーローム、なんとコーロームが、訓読役で出ているという、そういうようなものです。まあそれはやっぱり時代がだいぶ新しくなったせいなんでしょうね。で、この国訳漢文大成が出た後にあの続編も出るんだね。まあかなり売れたんだと思います。でこの続国訳漢文大成というのがあって、あそうそう、今回実はあのこれちょっと調べるのにあのなんとなくそのインターネットでこう調べておりましたら、あのこの間もお話ししましたよね、あの日本の国会図書館で、あれなんて言いましたかね、デジタルライブラリーで、あれはその日本の著作権50年なんで、その著者が亡くなってから50年経った本はもうインターネットでも何でも出していいわけですよね。で多分そのぐらいの期限が来ているので、この国訳漢文大成今全部あのただでというかそのインターネットで読めます。びっくりしちゃった、そんなのがあるのかと思ってね。だからそれは見るのは簡単ね。だけどあの実は東京の本屋さんなんかで、これもあれだね、悲しいことだと思うんだけど、あんまり買う人がいないんだね。あのこの立派な国訳漢文大成の本なんてだいたいやっぱり1冊200円とかあのそこらぐらいで買えます。本当に今悲しくなっちゃいますけどね。あの物によっては高いのもあるんですけど、あのよく見ると本当に安いんです。それで、この続国訳漢文大成の中に、この構成九州っていうのが、あこれだいたい1922年ぐらい、国訳漢文大成の一番早いのが、1922年で、まああの大正11年ぐらいですか、の年なんですね。で、ここの中に、構成九州、構成九州というのがあの入っていて、この後継の詩は全部この国訳漢文大成で、訓読して注釈もついてっていう形で読めるんですね。で実はですね、今日なんでそのこの話をしなきゃいけないかっていうと、この続国訳漢文大成の、この構成球の巻を、これは必ず一つ一つの作品に、その、まあ、要するに訓読をし注釈をつけてる、学者がいるわけですね。この一冊は誰がやっているとか、この作品は誰がやってるっていうのがあるわけですけど、実はですねこの構成九州やってるのが、久保天髄という人、久保天髄という人なんですね。まあ髄ちゃんと書くか、やっぱりな、人の名前だからな、久保天髄という人ですね、久保天髄で、この久保天髄はご存知でしょうかね。久保天髄といえば、これはこの人は、まあ、天髄は豪なんですけど、久保徳次という人ですね、久保徳次という人で、この久保天髄先生は、この、まあ、今の台湾大学の元になった、台北帝国大学の、文政学部の、東洋文学という、まあ、そういう講座があったんですが、その初代の教授なんです。だからある意味ではその、まあ、もし本当にその歴史をつなげるならば、その台湾大学のチョンウェン氏のその中文系の初代の教授がこの久保天髄先生ということになります。あれはあの頃はあの文政学部といったんだね。で、しかもあの中国文学というふうに言わないで、これは東洋文学という、
講座の名前なんですけど、まあ、その初代の教授が、まあ、この久保先生だったわけです。で、まあ、この場合の東洋っていうのは私今たまたま、東京大学の中の、東洋文化研究所というところにいるんですけど、この東洋文化はよくほら台湾の、レコード屋さんとかに行くとね、いろいろジャズとかなんかある中でトンヤンって書いてあるのがあるよね。で、あれは日本の歌なんだね。で、中国語でトンヤンっていうとうっかりすると日本の意味になっちゃうんだけど、日本でこの東洋って言ってるのはむしろそのなんていうんですか、こうアジアの意味なんですね。 どっちかっていうとね。つまり、これは日本の歴史が、まあ、日本史、西洋史、東洋史っていうふうに分かれていて、この意味の東洋なんだよね。ここら辺で使ってる東洋っていうのはね。つまり、まあ、これで大体世界全体ということなんですけど、まずは日本で、それからいわゆる西洋で、その後はみんな東洋ということになっていて、だから僕らの東洋文化研究所っていうんだけど、まあ、逆に言うとその日本研究はやってないんだね、アジア研究なんですね。まあ、そういうことでちょっとこの東洋という言葉は、日本語で使うときに時々ちょっと妙なというか日本語特有の意味になることがあるんで気をつけていただきたいと思いますが、まあ、とにかく、その台北帝国大学のその初代の教授だった方です。で、この久保先生はその台湾大学、台北帝国大学の先生だった時に突然亡くなられてしまうんですね。でその亡くなられた後にこの久保先生が持っておられたご本がたくさんあったんですけど、これは全部まあ、要するに台北帝国大学に、まあ、寄贈をして、それでその本が実は全部今対談ここにあるんですね。で、こういう台湾大学図書館蔵久保文庫という5階のところで見られるんだけどね、久保文庫というのがありまして、でそこにあってこう全部見られる。で、最近この目録も出て要するに久保先生が持っておられた本が、漢籍が全部目録になってんですね。で、やっぱりね、かなり昔の大学の先生ってやっぱりすごいなと思うけど、本当にいい本、民版とかね、なんかそういうのいっぱいあるんだね。で、まあ、これが目録になっております。で、今ちょっとこの付箋を入れましたのがまさにこう宗武の明の後継の詩ですけど、ここで清代のね、金丹という人が中央つけたそのテキストがここに入ってるんですけど、まあ、これがまさしくね、つまり久保天瑞先生が持っておられたこの後継のテキストがこの国訳漢文体制をやられた時に使ったテキストだと思うんで、これを見ればね、そのまあ先生が勉強されたあれがよくわかると思うんだよね。これもお回ししますね。パッと見ていただくと最初の方にその久保天瑞先生のいろいろ研究やなんかもあったり、これ写真もあったりしてね、なんかこんなだるまさんみたいなおじいさんなんですけどね、台北で撮った写真とかね、なんか家族で撮った写真とかなんかこんなのいろいろ出てるね。これ面白いです。これどうぞ。まあ、そういう因縁も あるということです。で、そういう具合に、まあ今はそんなにね、李白や徒歩やなんかほど有名じゃないかもしれないけど、この光景という人が、まあ、日本で少なくとも明治、まあ、江戸時代から、明治大正昭和の初めぐらいにかけては、まあ、結構読まれた人だということなんですね。で、今日は実は、明治時代の文豪であるその森鴎外が、まあ、この光景のその請求詩歌というのを日本語に訳してんですね。で、これをまあ紹介しようというふうに、まあ、思っているわけです。で、
ただその森外以外にも、知ってるかな、あの、志賀直哉っていう小説家がいるんだね。まあ最近あんまり読む人いなくなっちゃったような気もするけど、やっぱりこういう日本の小説の神様と言われてるぐらいの人で、まあ、いい文章を書く人なんですね。でその志賀直哉が、これもまあ志賀直哉の作品の中ではあんまり有名な作品ではないんだけど、これは何ですかね、矢島竜道という、矢島竜道という、これはまあある絵描きさんの、こういう矢島竜道という名前の、まあ、絵描きさんの物語なんですけど、その人がですね、高請求の、まあ、後継の、詩を、まあ、言うというか、引用、この作品の中で後継のその詩がですね、これはあの宇宙漢画という、宇宙漢画っていう名の 詩を、引用してるんですね。そしてその登場人物が、この詩は何ですかと、先生のお作ですかと、で俺にはそんな漢詩なんて洒落たものはできないよ、高請求の詩だなんていうふうに言ってる部分があるんだね。これ、志賀直哉全集の5巻目にその矢島竜道っていうのがあるんで、こんなのもみんな台湾でコピーができるというすごいもんですね、本当にね。これも回しましょう。で、だからまあ森鴎外ばかりじゃなくて、結構いろんな人が高請求のことは出てきます。で、まあ、今日はここからがまあ一番の本題で、森鴎外なんですね。で森鴎外の、請求詩歌という、題はもうそのままなんだね、請求詩歌、まあ、これを読んでみようと思います。でこれ資料をまあ皆さんにお配りしてると思うんですけど、森鴎外がこの請求、後継の請求詩歌を、まあ、請求詩歌という名前で、翻訳したわけだけどね、これはまず何よりもちょっと面白いっていうか注意していただきたいのは、要するに漢詩でしょ、もともとの高請求はね。でその漢詩なんだけど、それを日本語に訳してるってことなんだね。日本語に訳してるって変な言い方ですけど、その普通漢詩だったら、訓読すれば意味は分かるはずなんだよね。でしかもまあ漢文訓読での文章にするっていうのがまあ普通かもしれないんだけど、ここではそれをもう全く、普通の日本語の詩に作り変えてる。つまりまあ日本語の詩に、まあ、純粋な日本語の詩にしてるっていうところがね、面白いところだと思います。まあ、日本の詩の歴史っていうのは、まあ、明治以後の新しい詩の歴史っていうのは、こういうところから始まっていくんだという話ですよね。まあ、森鴎外に関しては皆さんも、ご存知だろうと思いますけど、森鴎外っていう人は、これは1862年から1922年まで。の方ですね。で森鴎外は島根の津和野というところの出身の人ですけれども、明治に入って、1862年の生まれでね、明治維新が1868年ですからね、彼が大学とか学校へ行くようになったのは、まあ、明治になってからのことで。明治の初めに、東京へ出てきて、その当時の、まあ、医学校ですね、医学を勉強するんですね、医学を勉強します。で、まあ、その当時の、まあ、医学校っていうのは、まあ、今で言えば東京大学の医学部っていうことになるわけですが、まあ、その当時はいわゆる、まあ、もちろん国立ですけれど医学校に行くと。で、その医学校を卒業して、軍医になるんですね。要するに陸軍に入って、軍医になる。
まあ、生涯、軍医なのです。そして、その軍医になって間もなく、まあ、いわゆる日本の、まあ、軍隊における、その医療の制度とか、そういうものを見にですね、ドイツに留学するんですね。ドイツに留学します。でこれがあの、もう1888年、明治の、17年から、1888年、まあ、明治21年まで、5年ぐらいかな、まあ仕掛け5年ぐらい、彼が23歳から27歳ぐらいの年に、まあ、ずっとドイツに、まあ、行ってるわけですね。まあ、今でも、まあ、なんていうんですかね、あの本当に、学位とかを取ろうとかって思うと、まあ、アメリカなんかに留学して、まあ、やっぱり5年ぐらいはいるっていうの話は、まあ、ありますけど、まあ、かつて、ね、留学っていうと、まあ、やっぱり日本からドイツへ行くなんてのは、まあ、行くだけで、何ヶ月もかかっちゃうぐらいの話ですし、そう簡単に行ったり来たりできないのでね、だいたい1回行くともう本当に長年行くということになるわけですが、まあ、彼の場合も、まあ、5年ぐらいいたわけです。まあ、昔の、なんていうんですかね、こう帝国大学っていうところの、この教授っていうか先生になる人っていうのは大体みんな留学をしないとダメだったっていうことみたいですね。これは台北帝国大学もそうで、もう何年か外国に行った経験があるっていうのが、なんていうか教授になる一つの、資格だったみたいで、その東大の方の、まあ、東京帝国大学の中国文学の先生だった塩野屋恩という人がいるんですけど、まあ、その塩野屋さんなんかもやっぱりドイツに留学してるんだね。助教授になった瞬間に、ドイツへ留学して、あ、ドイツと中国へね、新国へ留学して、で6年ぐらい行ってんだね。いいですよね。だその間だってね、授業とかないわけだし、それでお金は国が出してくれるわけでしょ。それでこう帰ってくるわけで、結局、まあ、文化系の場合なんかは、ね、いろいろあるかもしれないけど、そうやってやって、まあ、つまりその当時の最新の、まあ、ヨーロッパで研究してきたことをその後一生教えるっていう、まあ、そういう、まあ、システムだったんでしょうね、おそらくね。で、まあ、森鴎外なんかもそうだと思います。だから若い時にドイツへ行って、まあ、当時、まあ、軍隊ドイツ強かったですからね、そのドイツの、やり方を学んできて、それを一生、まあ、要するに日本で、普及して伝えるっていう、まあ、そういうことでみんな留学行ったんだろうと思いますね。それで、彼帰ってきて、しかし彼はね、やっぱりなんて言うんでしょう、昔の人はある意味みんなマルチだよね。彼も最初は漢学をやってますから、医学は後になって勉強したと言ってもですね、ちゃんと文学のことが全部わかるわけだね。でドイツでもちろんその医学の勉強は一生懸命やるんですけど、その時にドイツでもって、そのドイツ語の文学作品を一生懸命読むんですね。でそれを帰ってきて、日本に、まあ、翻訳をして紹介すると、まあ、そういうことをやります。で、1889年、まあ、彼まだ若い頃ですよね、1889年明治22年だね、この翻訳詩集、面影というんですね、面影と読むんだね。これはまあなんか万葉仮名みたいなやつですね。おもでね、あの音なんですけど、面影。この面影という、まあ、この詩集自体が今この森鴎外の全集の中にこう全部収められておりますが、今ねこれ鴎外全集借りてきたんですけど、
これ見るとね、あとで、まあ、今お話しますように、はい、この面影の最初の詩集はまあ、ドイツ語から日本語に翻訳をしたものなんですね。だから日本語なんだよね。でところがね、その中にこう見てみると、こう漢字だけの、要するに漢詩みたいなやつが出てくるんだな。でこれは機械ヶ島とかいうのは、その日本の平家物語のお話を、まあ、森鴎外がこう漢詩のスタイルで、まあ、要するに七言の長編でもって、書き直したというか作り直したものが、だからこの面影の中にはそのドイツ語の詩ばっかりじゃなくて日本のものも入ってる。そして、今これから我々見ようと思ってるその厚生球の詩も訳も入ってるんだね。でそれからもっとすごいっていうか、今思うとすごいのは、このバイロンのね、マンフレッドという、まあ、戯曲があるんですけど、そのマンフレッドの戯曲を漢詩にして訳してる、こういうのがあるんだね。でこういうことがあって、だからこの面影っていうのは、だから日本語の詩もあるし漢字の詩もあるしという、そういうものなんですね。でそれからちょっとね、これをまず今お回し、しますね。じゃあこっちからね。それで面影はね、そっちは中央研究中研院から借りてきたんで、これは台湾大学で借りてきたんだけど、こういう明治大正訳詩集なんていうね、こういうのが文学全集の中に入っていて、今のその面影は全部この中に収められて、細かい注がつけてね、収められてるんですね。で、この面影というのが収めてる、つまり彼がまあドイツで勉強してた時にいろいろ読んだ詩というものなんですけれども、まあまずはその、まあ、バイロンですね。まあ、これはなんか、横文字で書いた方がいいかもしれないけど、そのバイロンとか、ゲーテ、まあこれはドイツ語といえばゲーテですから、まあ、ゲーテの詩、それから、他にもいろいろありますけど、ハイネですね。それから、シェイクスピアの作品も、まあ、入ってる。RE ですね。確か RE だよね。はい。で、それからでこういうのはまあ日本語に翻訳されてるわけですけど、日本のその、平家物語これを漢詩に訳してる。それから、このバイロンの、このマンフレッドっていうんですけどね、これも漢詩に訳してる。それから、ドイツのハウフという人の、まあ、D ・カラヴァンというやつ、このドイツ語の物語を、やっぱり漢詩に、東京港というね、漢詩に訳してる、まあ、そういうようなものなんですね。だから、まあ、明治の22年当時、もちろんこの本当の日本語で訳した詩っていうのは珍しかったかもしれないけど、逆にこの漢詩なんていうのはね、誰でも読めて、その原文載せとけばこう誰でも読めたという、まあ、そういうものだったんだろうと思うんですね。このマンフレッドの一節は今面影回ってると思いますけど、最初の2句だけ英語が出てて、そしてその漢訳と対照になってるんだね。森鴎外はね、そのちょっと横文字になってしまいますけど、When the moon is on the wave、
波の上にお月様というところなんですけど、これを、ボーシャン、シェンユエ、グアンジュ、フェント、こう訳してんだね。波状の先月光、9分というふうにね、うまいもんですね、ちゃんとね。それから、その次もね、あのアンドザ、グロウウォームインザグラスと、こうあって、まあグローウォームって、まあ、光る虫、まあ、ホタルでしょうね、多分ね。そのホタルでインザグラスと、草の中の光る虫というところを、インフォ、明灭、专、必存と、いうふうに訳していて、インフォ、明灭、专、必存とね、王家、明滅、明滅し、壁層をうがつと言っても読むんでしょうね。まあ、そういうふうにこう訳してるんだね。で、これ確かに、まあ、これ英語自体はね、なんか単純な英語ではあるけれど、それをちゃんとこう、なんていうか、言葉を補って七言の詩にしてるんで、まあこの辺りは本当大したもんだなというふうに、まあ、思うわけです。だから本当昔の、日本の、まあ、文人というか、まあ、もう両外なんてお医者さんって思ってるけど、やっぱり漢学をやった人は、こういう芸当がこうすぐできちゃうということなんだね。ということであります。だから、この面影という詩集はね、まあ、日本の近代文学、近代詩の、まあ、非常に重要な、まあ、最初の作品ということになってるんだけど、やっぱりその中にこう漢詩が当たり前のように入っているというね、まあ、そこのことが、結構大事なポイントじゃないかと思うんだよね。まあ、今みんなね、漢詩の方は読めなくなっちゃってるから、かえってこう誰もそっちの方をね気にする人はいないんですけど、まあ実はそういうものなんだね。それで、まあこの構成球を見てみようという話になるわけであります。で、これはもちろん森鴎外がどの半本でもって、この構成球を見たかっていうのはまあ分かりませんが、あ、そうか、これ分からないことないんだ。実は、その東大にですね、東京大学の図書館に鴎外文庫というのがあって、森鴎外の急蔵書っていうのは東大に全部入ってるんですね。だから、その中にもしその構成球の詩集があれば、彼が見たやつは全部わかるっていうことになるんですね。そうだそうだ、これはちゃんと調べればわかるはずです。だからこれが、まあ、たまたま今印したテキストの、このテキストかどうかちょっとわかりませんが、ね、これね、これ鴎外全集の第19巻で、まあ、詩を集めた部分なんですけど、最初にその面影が載っていて、その後にまあ、歌日記といってね、彼は日露戦争で行くんだね。で、まあ、日露戦争、まあ、なんていうかこう戦場は中国ですから、その中国へ来て、いろいろ要するに歌を作ってんだね。こう歌日記というのがね、こう出てます。それから、ずっと見て、それから詩とか和歌とかも出てくるんだけど、その一番最後のところにね、彼がずっと作ったこの漢詩も実はあるんですね、これね。つまり、まあ、夏目漱石が漢詩作ってたって話はよく聞くけど、森鴎外ももう当たり前のように漢詩を作っていて、でこれ全集にちゃんとあるんだね。
さてそれじゃあちょっと前置きが長くなってしまったのですが、ちょっとだけでも見てみましょうかね。それで、これからこういう原文を、読んでいくっていうわけですけど、もうあとは漢文訓読のやり方はみんなマスターしたので、これをスラスラ読めるわけだ、ということですよね。それで、読んでいただきましょうか。どの辺からやりましょうか。もう時々パッとこっちへ来たりなんかして、ちょっと最初のとこ読んでみる。請求詩の歌、のがついてるね、こっちはね。請求詩の歌なんだね、これね。請求詩の歌。じゃあこれ訓読でちょっと最初の序文の部分だけ見てみてもらっていい？このとりあえず書いたまま読んでみてごらん。向上だね、向上あり。そうそうそう、これね、なんかこれすごい怠慢な訓読だね、これね。なんか本当だったらにとか、ありとかっているんだけど、なんかこの辺はわかるだろうってんで、これ多分省略してるんだね。向上に請求しありだね。はい、その次はどう読むだろう。これもなんかね、本当は抜けてんですよね。家をと呼ばないといけないね。家を入れた方がいいと思います。家を、その南にだね。南に、これはすっていうふうに、送り仮名がついてるね。これな、これは君はなんだ、これしってのはね、これ移すだね。移すね、引っ越すことでしょ。移す、家をその南に移す。はい、でその次は陰という字も、これも怠慢だね。よってだよね、これね。よって自らだよね。よって自らですね。こう図も自らだから、らと振った方がいいよね。よって自ら人、これはゴース、ゴースとね。で、あとはもう漢字だよ。環境無事だよね。終日区議員、でちょっと見えにくいんですけど、にはって書いてあるんだね。でこれはこの支援と同じで、暇、官にはでもいいけど、暇にはというふうに読むんでしょうね。暇に、暇にでいいんだ。はは、いらない。ごめんごめんごめん、失礼しました。暇にでいいんだね。官に、はい、請求しかを作り、その意を言いてなんですね。これ手です、手です。言いてだよね。まだ後で続くんだね。もう言いて持ってし、い、この次は因という字だね。なんか変な字だけどね。因、死因の超ね、徳と、徳ですね。はい、ということで、これは向上性で、ここがね、実はちょっとこの和国本がなんかあんまり、なんていうのかな、あんまり文句言っちゃいけないんですけど、他のテキストと比べるとですね、ちょっとこれおかしいと思わないか。ジャンシャン用チンチュウツシジアチなんてちょっと変でしょ、なんとなく。でこれは実はですね、他のテキストと比べてみると、これ多分字の間違いだと思うよ。この「ゆ」なんだよ。「ゆ」と「ず」はちょっと形が似てるでしょね。これ多分形が似てるから、これ間違えたんだと思うんだよね。つまり、だからこれ点の切り方も当然変わってきて、「ジアンシャンヨーチンチウ」で切れて、で「ゆしジアチ」なんと、こうなればすごくわかるでしょね。
川のほとりにこう清丘、まあ、ちょっと小高い丘があって、で私はその南に、家を移したという、引っ越したというふうに来れば分かるんだよね。いきなりだって清丘氏が川のほとりにいてっていうのもさ、なんかそしてその南に移ったって言ったらね、その南っていうのがなんだかよく分からないじゃないですかね。だからちょっとこの和国も問題あってこういうことはまああるんですけどね、元はだからこういうことだと思います。つまり、工場に、あ、ごめんなさい、工場に請求ありと、でよ家をその南にこれは移すというふうにね、こう読んだ方が多分いいだろうということなんですね。でちょっと時間が来てしまったので、まあ、これ来週またこの続きをやりたいと思いますが、これを読んでね、いろいろ問題を考えておいていただきたいんですけど、森鴎外は、まあ、一応その何ていうか、いわば近代、日本近代の文学者だよね。でドイツに留学して、まあ、ヨーロッパの作品をいろいろ読んでる人です。それでその彼がこの面影の中で、中国にはね、山ほど詩がある中で、なんでこの清丘氏の歌というやつをわざわざ取り出して、そして、日本語に、まあ、つまり日本語らしく訳したんだろうかっていう問題ですね。何がこの森鴎外をこう感動させたんだろうかっていう、まあ、そういうことだと思うんだよね。でその辺はまあチエティンシアホイフェンジエなんですけど、皆さんもちょっとこれとその鴎外の詩を読んでみて、ちょっと考えてみていただくといいかなと思います。あ、それからもう一つ最後に一番大事なことを忘れてた。一応今日も簡単ですけど宿題を作りましたので、また、あ、そうだ、渡してなかったね。林さんにお渡ししておきますので、来週までにやってきてください。よかったよかった、思い出して。11月5日宿題っていうのね、これね。じゃあお願いします。忘れるとこだった。はい。それではまた来週この続きからやりたいと思います。で来週、最初の時間に、この森鴎外を読んで、そしてその次の時間からいわゆる、まあ、離反流、まあ、投資戦、特に、まあ、日本における投資戦に関する、お話をしてみたいと思ってます。それじゃあまた来週、どうもありがとうございました。